皆さんおはようございます。はい、今日の動画の趣旨は食事面の話をしていきたいと思います。まあ、私が今日一日食べるものを移しつつ、まあ、減量の進捗状況だったり、食事管理どうやってますかとか、 PFC の食事制限のカロリー内に入れるものとか入れないものって区別してますかとかだったりっていうのを聞きたいっていう声があったので、私はこうしてるよっていうような話をしていきたいなと思います。あ、実はねフル食とか言ったけど、もう朝一発目の5時のご飯はねもう終わったんですね。まあ、とりあえず今日朝私が食べたのを見てほしいんですけど、こちらですね。嫁にもらってたやつですね。まあ、いつもはこれをオートミール 30g で作ってたんですけど、 PFC に合わせて今はオートミール 20g とバナナと、あとコーヒーと、あとプロテインのワンスクープだけで作って、豆乳も入れずに水で作ってます。ちなみに今の体のコンディションを見せたいんですけども、昨日ね今年初というか今季初のサロに行ったんですね。だからもうめっちゃむくんでて、多分動画では全然真っ赤とかわかんないんですけど、めっちゃむくんでるんですとりあえず。でしかもまたね今回もね超ムラムラになったということで、いやもうヒサロマシンってめっちゃ難しいんですよ。去年経験したから、私が行くところサンラウンジっていうヒサロなんですけども、レッドパッション、ブラックパッションっていう、あともう一個上があって、レッドパッションが一番初心者向きなんですけど、ベース作りとかで、まあ、去年やったしブラックパッションから行ったろうと思ってブラックパッションでって言ったら、なんかあのその白さは多分レッドの方がいいですって言われて、あそうなんですねってなって、でレッドパッションしたんですよ昨日。でレッドパッション30分したんですね。そしたらちゃんと起きとったし、自分では動いたつもりやったんですけど、見事に脇とか全く焼けてないし、で普通に手にゴムつけたまんまやっちゃって、なんかここ見て見える、あ見えるな、見てこれゴムの跡とかついて、もうやらかしたわ。おまけにここのねとこも T のマークのところをそのままちょっと焼けてたり、去年あんなに黒く頑張ったのに、なんかもう普通にまた元に戻ってるから、まあ、今年も頑張っていかないといけません。とりあえず顔の準備と髪の毛を整えて、また2色目の時にカメラを回したいと思います。後ろ、はい、2色目はじゃじゃん、お芋で、これドンキの芋なんですけど、なんかドンキの芋私大量買いするのは多分もう多くの方が知ってくれてると思うんですけど、それをなんかどういう風に保存してますかっていう声が結構多いんですけど、私は基本ドンキの芋の皮は剥いて、で私はもう1食 150g って決めているので、 150g に全部切ってラップで包んでそのまま冷凍します。そうじゃない、あのグラム数とか別に決めてない人とか切らずに冷凍してもいいと思うし、多分よ3日間ぐらいなら冷蔵でも全然いけると思います。まあ、とりあえず私は冷たいまま芋を食べたいので、まあ、私は冷凍してるって感じですね。でね、食べ過ぎないようにどうしたらいいですかとか、食欲が湧いてきた時どうやって抑えてますかとかいう質問が結構多いんですけども、私はもうほんまにこのフィットネスパル、マイフィットネスパルっていうアプリを使って、もう自分の食べれる PFC 決めて、カロリー決めて、もうこの数字を超えてまうと今までやってきたことが無駄になると思って頑張ってやってるっていう感じです。どうしても食べたくなった時とか、別にその大会目指してるとかでね、普通のダイエットの中でどうしても食べたくなった時とかは、一口だけ食べるとかが可能であるならば一口だけ食べるとかをやってみてもいいんじゃないかなと思います。でその食べるものも気にした方がいいと思うんですけど、ローファットをしているのかケトジェニックをしているのか、まあ、人によって違うと思うんですけど、ローファットをしているのであればやっぱ脂質は抑えていかないといけないと思うんですね。でも私は今極端な食事制限なので脂質をねもう10以下にしてるんですね。で本当にそれ良くなくて、多分体的には良くないから絶対マネはしてほしくないんですけど、私はケトから一気にローファットに変えたおかげで、なんかね、まあ、多分あんまり伝わらないかもしれないんですけど、明らかになんか肌がちょっと荒れてるような気がするんですよ。こことかなんかプツプツ出てて、これって多分なんか脂質が足りてない、脂質を取らないと女性はやっぱホルモンバランスが崩れてきて、なんか肌荒れを起こすっていうのは聞いてたんですけど、私肌強いから大丈夫やろと思ってたけど、なんかやっぱりケトと比べると肌の状態が良くない気がします。まあにしてもこれの芋はほんまに美味しい。私この時間のね2食目の芋、至福の時間なんですよ。
まあでもこの今ローファットなのでほんまにすぐお腹すく、やっぱね炭水化物ってのはお腹すく。でも今意識してることは一口をちっちゃくしてます。なんか大きい一口にしちゃうとすぐご飯食べ終わるから、食事時間がめっちゃ長いです。今私やばいやん。今3食目を作っております。こちら中に入れているものはですね、キャベツ、玉ねぎ、えのき、舞茸、鶏むね 140g だけです。それに味付けはめんつゆとにんにくとオイスターソース、あと豆板醤を入れるか迷ってるところでございます。ちょっと待って、あ、やばい、焦げちゃう焦げちゃう。できた。出来上がったのがこちら。これはなんかコストコで買った大量のしじみわかめスープにわかめを増しました。これはさっき言った通りの具材が入ったやつです。上はなんか梅ちりめんみたいなのをちょっとだけかけました。で、私は今のところ今はローファットなので特に野菜のカロリーは気にしていません。このスープもカロリーゼロみたいな感じだから、今この中でカロリーを測るのは鶏むねの140だけです。ぜひやってみてください。超美味しいですよ。とりあえずいただきたいと思います。うん、鶏むね肉って、まあ、近くのスーパーとか業数とか、まあ、大体 1.5 キロとか2キロとか入ってる鶏むね大きいのを買うんですね。でもさ、生のまま置いてたら賞味期限大体2日とかじゃないですか。なんか困るから半分は鶏ハムにしたり、全部もうこのサイズに切って塩麹漬けしたりして私はやってます。なんか塩麹漬けしたらさ結構日持ちするじゃないですか。あれの理由があんま分かんないんですけど、腐ってる匂いがしないので私は匂いで判断するので、塩麹漬けすると1週間持つっていうような印象です。皆さんどうやって鶏むね肉保存してるの？冷凍ですかね？教えてほしいんですよね。でも減量の話をすると、もうそろそろなんか結構皆さんね減量シーズンに入ってて、ちらほら減量末期って言ってる方だったりとか、私がフォローしてる中でね、なんかめっちゃ絞れてきてたり、なんかご飯をいっぱいたくさん皆さんのしてるわけで、まあ、やっぱそういうのを見ると、あ、自分のこの食事大丈夫かなとか、なんかこれ合ってるかなとかって結構ね不安になったりするんですよ。私もでそういう人って結構多くて、便利な世の中がゆえに情報がありすぎて、この動画ではめっちゃ炭水化物大事って言われてたのに、この動画は炭水抑えろって言われてたりとか、この時間以降に食べたらあかんっていう動画もあれば、時間は気にせず食べろっていう動画があったりみたいな感じで、多分いろんな、まあ、好きなクリエイターさんだったり好きなインフルエンサーさんがいると思うんですよ皆さんね。でもいろんな情報を見るがゆえにもう何が正しいかわからんって多分なって困ってる方が多分結構おると思うんですよ。私も結構こう情報で惑わされるタイプなんで、もう今となっては結構自分は自分と思うようになってるけど、まあ、それでもなんかいろんな情報を聞くのは大事っちゃ大事じゃないですか。それが合ってるかどうかは別としてね、まあ、そんな中ですごい迷うと思うんですけど、まあ、やってみな分からんし、全部の情報を取り入れて正解かってそうじゃないか、なんか自分に合ったものを一番見つけるのがベストじゃないですか。まあ、それを理解してるのが自分のトレーナーやったりするかもしれないんですけど、まあ、でも自分の体は一番自分が分かると思うので、これが合ってるとか合ってないとか、まあ、食事に関しては合ってる合ってないってすぐ分かるもんじゃないから大変っていうのもあるんですけど、なんかやっぱ自分に合ったものを見つけていくのが大事やと思うし、誰々がこう言ってた誰々がこう言ってたっていうのは一個の意見として全部を取り入れなあかんっていう風には絶対思わない方がいいと思います。だから私が言ってる調味料は別に入れてませんっていうのも、ある人からしたら絶対入れなあかんっていうかもしれへんし、あの計算にね、キャベツのグラム数を絶対カウントしなあかんっていう人も多分おると思うし、人それぞれなので、私はこうですっていうのを皆さんに伝えているつもりです。私も惑わされています。多分気持ちは一緒でございます。はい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 、皆さんこんにちは。まあ言ったらおやつではないですけど、私の中での4食目の、あ、またまたお芋タイムなんですけど、お芋タイム、これも 150g です。こういう風に切り分けてるから、なんかちょっといびつにちょっとだけとかひっついてたりするわけでさ、今ちょうど業務スーパー行ってきて、今日の夜の分がなかったから業務スーパーでまあいろいろ買ってきたんですね。なので業務スーパーで買うものはもういつも決まってるんですけど、お野菜とキノコとみたいな、今日は鶏むねはもういっぱいあるので鶏むね買わなかったんですけど、まあ買うものはいつも決まってて、それでね最近業務スーパーで私ハマってることがあって、業務スーパーのある一部のコーナー、野菜コーナーのところにお勤め品っていうコーナーがあるんですよ。でそのお勤め品って何かって言ったら、もう3時間後には腐って死んでしまうんじゃないかみたいな野菜とか、え、全然まだ食べれるやんみたいな野菜とか、多分次の日が賞味期限や消費期限とかのお野菜とかが売ってて、もうびっくり
くりする値段なんですね。で、今週の頭に行った時はブロッコリーが一房、あの本当に生のブロッコリーが一房で33円やったんですよ。安ってなって、まあ、その日からはお勤め品を見るのが癖になってたんですけど、その次の日に行った時は椎茸が14個くらい、こんくらいの椎茸が14個くらい入ったやつがお勤め品になってて、それが55円やったんですよ。で、これは買うしかないやろと思って、でももう帰ってきたらもう椎茸が若干腐りかけとって、まあそれをすぐに調理したので全然問題なかったんですね。安いわーと思って、で今日も見たらお勤め品あって、今日はチンゲンサイが78円やったかな。チンゲンサイ高いんですよね。158円とかイオンとかするから、安いし嬉しいっていうのもあるし、どうせこのお勤め品は誰の手にも渡らへんかったらそのまま食品ロスとして捨てられると思うと、お勤め品をゲットするときすごい気持ちがいいことしてる気分になるというか、安いものゲットしてるっていういい気持ちと、食品ロスを少なくできるっていういい気持ちと、ちょっといい人になった気分になれるから、自分に酔えるっていうお勤め品を買うことでおすすめです。待って、なんかこの芋ここめっちゃ苦いねんけど、なんで腐ってる。どうもどうもどうも、今いろいろやっていましてですね、まあ、時刻は何時行った17時半で、あ、今日まだジム行けてないんですよね、それが本当に。まあ、でも夜ご飯は最近ね、5時半から6時の間とかに食べてて、その後から何も胃に入れずに朝を迎えるっていう感じではあるんですけど、今日はどうしようかな、何に食べようかなって、もう食べちゃってもいいんですけど、何のカットですかここ。なんか人と喋ってなすぎてカメラに向かって喋ってるんですけど、同じことしか言ってない気がする。潰れるんじゃないこの音。あ、っていうか、そうそうそう、実はね、部屋の中模様替えしたんですよ。こんな感じ、気づき、 お気づきかもしれませんが、模様替えしたんだ。今日の最後のご飯も昼と同じような感じなんですけど、鶏むね150とキャベツ、舞茸、白ネギを買ってきました。まあ常に同じものを食べても飽きない私は減量に向いているのかもしれないですけど、同じの食べるの無理ですっていう人も結構いると思うんですけど、その方にアドバイスをできない、私は正直だって、え、無理じゃない。でもオイスターソースとめんつゆはマジで万能なんで、お家に置いといてほしいです皆さん。ぜひ、よくコメントとかでさ、家族と違うもの食べますかとか、家族のご飯食べれないのどうしますかって聞かれるんですけど、ガチ全部こんな感じで作って食べるって感じなので、まあ、特に家族と違うことについても別にストレスではないっていう感じですね。逆に家族と同じものを食べなあかんくて PFC を守られへん方が多分ストレスになるから、全部自分のペースで作って食べてがベストです。まあそれが難しいっていうのが実家暮らしのあれだと思うんですけど、もうそこは自分で意志を強く持って一人でやるっていうのがコツだと思います。全然飽きひんけど、この味はけど、やっぱり違うものへの欲は全然出てくる。でも目標があると頑張れるよねっていう話ですね。すごくネギがいい香り。まあこんな感じでね、私のフル食は以上になります。マジで何の特別感もない、誰でも真似できるようなものしか多分食べてないので、高級フードを食べているわけでもなく、本当に普通のものを食べているって感じなので、この食べ物を全部真似しろというよりかは、どっかの食事でこういうのを取り入れたらいいんじゃないのっていうような参考になればいいかなと思いますので、あ、それ PFC に入れないんで、この中でも私は結局だから鶏むねしか PFC には入れないので、それ以外のかさ増し食材は何も PFC に入れへん感じなので、あ、そういうのは PFC に入れてないんだ、さくらちゃんはみたいな感じで見てくれると嬉しいです。もう食事制限とかっていうのは楽しいものではありませんよ、正直。そんな何も考えずにモーニングに行ってパンを食べて、ブランチでイタリアン系を食べて、お昼にカレーを食べて、夜はじゃあ寿司でみたいなね、好き勝手の食事をするのがもしかしたら幸せなのかもしれないですけど、こういう節制して見たことのない体を作っていくのもまたそれも一つ幸せなんじゃないかって私は思うわけです。もちろん昔みたいに旅行に行くたびに好きなものを好きなだけ食べてる時代も今思い返せば幸せやったかもしれない
なるかもしれないんですけど、また違う幸せを入れるということで、まあね、ボディメイクは楽しむことが絶対一番やし、ストレスを感じるのは一番良くないから、楽しみながら幸せのこの角度をいい方向に持っていけたらいいよねって思います。食べることが幸せな人が、まあ、食事制限とかするのはやっぱ辛いんですけど、私も食べることが幸せだったのね。まあ、でも食べることを幸せっていうそのレベルを自分で調節して違うことの幸せ、感じる幸せを増やせば一石二鳥やんっていうね。まあ、私はもう毎食5食全部幸せなので、もう毎日の食事が今でも幸せなので、まあね、楽しむことが一番ですっていう感じです。てな感じで今日のフル食は終わりたいと思います。これをゆっくり食べて、また明日も一日、あ、ジムですね、この後ジムですけども、ジムなり明日も一日頑張っていきましょうということで、今日の動画は以上になります。この動画がいいなと思ったらグッドボタンとチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。